背番号0、2番ファースト鈴木、2番ファースト鈴木、背番号7、3番セカンド浅村、3番セカンド浅村、背番号3、4番レフト島内、4番レフト島内、背番号35、5番ライト岡島、5番ライト岡島、背番号27、6番サード黒川、6番サード黒川、背番号24、7番センター辰巳、7番センター辰巳、背番号8、8番キャッチャー足立、8番キャッチャー足立、背番号44、9番ピッチャー滝中、9番ピッチャー滝中、背番号57。ここでイーグルスのベンチメンバーをお知らせいたします。スターティングメンバーの発表です。さあ皆さん、準備は OK かな？ Here we go! 東京ヤクルトのスターティングライナー。1番センター、重宮下セカンド9。2番レフト、青木宣親、背番号23。3番セカンド、山田哲人、背番号1。4番サード、村上宗隆、背番号55。5番ラスト、ホセ・オスナ、背番号13。6番ライト、ドミンゴ・センテナ、背番号25。7番ピッチャー
そして東京ヤクルトスワローズ監督は背番号22高津臣吾。続いてスワローズベンチ入りメンバーです。球審山本貴則、塁審一塁森、二塁名光、三塁小林、公式記録員は西原でございます。